今日は1月15日の土曜日です。今広島駅を出たところですね。今日は娘の共通テストなので今広島駅に、娘を送ったところです。6時13分です。6時13分ですね。このままね、一旦帰るのもちょっと、めんどくさいんでね、このまま仕事に出ようと思います。で、いかに言っても早すぎるので、仕事までの間ちょっと焚き火でもして朝ごはんをね、食べて、娘の健闘を祈りつつコーヒーでも飲んで、健闘を祈りつつコーヒーでも飲んでってのもねちょっと変なんですけども、朝ごはんを食べて、仕事に出ようと思います。真っ暗ですね。夜ですね。これ今6時28分になりましたけど全く夜が明ける気配ないですね。そうでしょうね。現地について真っ暗だったらですね、ライトも何もないですから。6時41分ですね。少しずつ明るくなってきてますけどね、まだ真っ暗に近いですね。さあだんだん明るくなってきましたね。着く頃には見える状況ですかね。状況が周りのたっぷり時間があると思ってたんですけどね、結構ギリギリですね。ギリギリというか1時間ちょっとしかないですね。時間はのんびりそんなにできないかもしれないですね。だから焚き火だけっていう感じで、最初はなんかね何か朝ごはんでも作ろうかなと思ったりしてたんですけど、これは時間がないんで、かみさんがねおにぎりをね作ってくれてですね、で最初はいらないって言ったんですけど、焚き火だけにしておにぎりでいいかと思って正解でしたね。1時間ぐらいしか時間がないですからね、焚き火できる時間が。じゃあ今日は、昼もここで食べる予定なんで、ちょっとカバンがねイタリア軍のアルパインリュックサック、ちょっと大きめ、ちょっとだけ大きめですね、微妙に。よし、さっさと焚き火をして焚き火をしましょう。うまっ。塩むすびうまいね。たくあんがこれうちの母ちゃんね、母親がつけたたくあんうまい。
今8時15分になりましたんで、そろそろ撤収をしましょう。撤収して仕事に行きましょうね。もうちょっと灰がね、下に落ちたのは網目をくぐっていく灰っていうのは本当にもうパウダーなんで、そのまま土になるんですけどね、上に残ってるちっちゃい炭はまだね、持って帰るかギリギリまで待ってね、なくなるまで。試験開始が9時半からなんで、まだね始まってないですね、試験は。あら、大丈夫なのこれ、つかんな。こっちはつくか、こっちは今だけあれでしょう、机について最後のなんていうかチェックというか、1点でも多く取るためになんかやってんでしょうね、机の上で。結局ほぼ灰になりました。よし、じゃあ仕事行きましょう。仕事。はい、お昼になりましたので、またね昼ご飯を食べに焚き火をしに行こうと思います。ダブルヘッダー第2試合。